階段アミーゴ。最初でいいですね。そう、あのこれ僕も友達の男性なんですけど、はい、まあ、仮に D 君としていきましょうか。その彼がもうダイレクトに経験した話なんですが、3年ぐらい前に彼もあのお父さんが亡くなったんですよね、はい、で病気だったらしいんですけど、亡くなる前は、もうずっと病院にいて、でまあ彼もお父さん大好きだったんでしょっちゅうお祝いに行ってたらしいんですよね。でも結局もなかなかこう病気もこう、まあ、解放には向かわず、なかなかしんどい状態ではあったんですけど、そのお父さんが亡くなる前病院のベッドでしょっちゅういや俺はもう虫になりたいっていうらしいんですよ。で、まあ、虫がすごい好きだったらしくて、で虫はなんか気楽で何も考えずにこうのんびり生きてる、俺は虫になりたいなみたいなことを言ってたんですよね、お父さんが。でそれを聞いた D 君もああそうだよねみたいな話をこうしてたんですが、まあ結局そのお父さん亡くなっちゃってですね、で、まあひとしきりこう葬式があって、で結局まあ火葬が終わって、でまあ納骨をしにお墓の方に向かったんですよ。でまあ昼間ですよね、あのお墓がすごいこう緑豊かなところにあって、でその骨を納めて、でお坊さんがこう今日ひとしきりこう唱えてですね、お墓の前で、で当然家族親戚集まってるんですけども、で、そのお経も終わって、まあ、しばらくそこでみんなでお線香さないでしてたんですよ。そしたらその D 君がふと横の木を見たら、その木の枝にシャクトリムシっていうんですかね、わかります、ちっちゃいこう可愛らしいミミズみたいな、このくねくね動くシャクトリムシが木の枝に止まってたんですよ。で直感的にお父さん虫になりたいって言ってたのを覚えてたんで、彼なんとらしいんですよ、その虫にシャクトリムシに向かってこう手を振ったんですよ、こうやって。そしたらそのシャクトリムシがそのままこうひょこっとこう首を上げて、その手の動きに合わせてこうファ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 って動いたんですって。で、あ、彼、あ、面白いと思って、でまたこう手を振ったんですよ。そしたらまた同じようにその手の動きに合わせて虫がこうファーって動くんですよ、頭をこう上げて。で、そしたら横にいたおばあちゃんが、つまりお父さんのお母さんですね、おばあちゃんが、あれお父さんかなって言うんですよね。でおばあちゃんも合わせてこう手を振るんですよ。そしたらそのシャクトリムシのが同じようにおばあちゃんの手に合わせてファーって動くと。で、あの彼をおばあちゃんと、あ、お父さんがこう見に来てるんだって言って、で彼もちょっと面白かったんで、その動きも、で、あの携帯のスマホでこう動画とかも撮ってたんですよ、その虫ので、こうやって手振ると本当にその動きに合わせて虫がやっぱ動くと。だから家族で、あ、お父さんが見に来てくれてるんだねって言って、こう、まあ、すごいこうその何でしょうね、いい空気になったと。そういう経験をしたんですってこうディープに話してくれたんですよ。でこれすごいやっぱいい話だなと思って、でやっぱりそのもしかしたら確かに気のせいかもしれないですよ、偶然かもしれないんですけど、やっぱあの亡くなったお父さんが虫になりたいって言ってて、でその虫をきっかけにそのお父さんにこう思いを馳せるじゃないですけど、やっぱりその偶然だとしてもあのすごくいい話だと思って、その彼に、ああこれやっぱいい話ですねって、まあもしかしたら偶然かもしれないですけど、やっぱそこでお父さんを思い出せるっていうことは、たまたまそこにそういう虫がいたのかなっていう話をしたんですよ。そしたらその D 君が、いや響さんこれ偶然じゃないんですって言うんですよ。え、なんでって聞いたら、その後その撮った動画、スマホで撮った動画見たら何にも映ってなかったらしいんですよ。へー、うわー、すごい、確実に虫取れなかったんですよ、全く何も、ただ枝だけ映ってる状態。そうなんですよね。うわうわ、うん、あ、まあ、確かに怖いっちゃ怖いところもあるんですけど、だから本当にお父さんが来てたのかなっていう形で、うわ、彼自身はすごく本当に嬉しかったっていう話をしてましたね。あ、今永遠を誓おう、もう君が